コンコン。はーい、どちら様？郵便です。ありがとうございます。コンコン。はい、どなたですか？どなたですか？シュー。なんだ、風か。コンコン。はーい、どちら様ですか？あら、猫さん、こんにちは。ほら、餌だよ。今日のまとめ。はーい、どちら様？はい、どなたですか？はーい、どちら様ですか？今日はここまで。またね。